探しに出ちまった。裏切ったのか。いや、大鷹の毒があるだろ。幻が見えるっていうとこだ。それを試してみたいんだ。生き残るためならどんな方法だ。来い。 一度伊豆原の沖まで出ようかと思ってるんだ。やめとけ。海で猛虎にやられるぞ。太田家族も対馬を攻めてるんだ。いいや、対馬の猛虎。
逃がしてやる。命の恩人だよ。道中気をつけよ。どうぞお受け取りください。 猿を捕らえておるのか。恐ろしい奴だ。今日怯えたわらべのように。
猿を見ていると母上の曲を思い出す。今でも吹けるだろうか。
天蔵、崖だよ。大事な話をしてる。頭は家に小便をかけた男を殺したらしいぞ。少し違うな。嘘ばかり言いやがって。決して嘘は言わない。いつまで待たせる気だ。 駅ある話を聞き出せたかもしれん。あまり急いて殺すな。十分聞いた。嘘ばかりとは。何を聞いた。気にすんな。それより補給船だ。船は密やかに奪うと仲間に伝えろ。損傷した船では戦船に近づく前に偽り者だと見破られる。おい、そう怖い顔すんな。傷一つつけずに乗っ取ってやるよ。 少し休め。船が来るまでな。来たぞ。まず小舟を奪い、それから補給船を借りよう。霧も味方になる。 姿を見られることもなくなるだろう。出立だ。そろそろ毒は消えたか。触りにはならんぞ。それを知りたいのか。違う。幻を見ると言ったな。忘れたい過去のな。帰り地で自慢の袴が汚れたとか。それも忘れたい。なあ、お侍様、あんたにとって一番悪しきことは何だった。共に戦場に立った父上の死。 すまねえ。お主が知るよしもないことだ。
いつも通りだ。チャット殺せ。猛虎に生き流の挨拶をしてやろう。かかれ。急げ、気づかれてしまうぞ。気づかれてしまうぞ。霧が晴れたら俺たちだと悟られる。大筒だ。柱のどこかに身を隠せ。下がれ。ならん。俺が兵器を破壊してこよう。こっぱにされるだけだぞ。行ってこい。侍の力量を見せてみろ。てめえら逃げろ。頭を上げるな。正体は知られておる。海賊の罠に飛び込むか。幻め。己が死んだ時、海賊は父を殺す前に発した言葉を告げるだろうか。何であったかの。知っておるだろう。忘れたか。お前は死ぬのが主情のためだ。
手を貸すとはな。父を救えなかったのは弱さゆえか。俺の咎ではない。随分と遅いから死んだかと思った。休ませてやろうと思っただけだ。お優しいね。何を言いたい。仲間になったのかと思ったが切り合いたいようにも見えるぞ。やることがあるだろう。後にしてくれ。では後ほど話そう。行く手は猛虎の戦船。俺たちの策が見抜かれないよう祈っとけ。祈りだけでは足りん。戦船が見えたら立ちどころに隠れろ。空の船ならそりゃ怪しまれないよな。大筒を撃たれることなく戦船に近づけるはず。船で猛虎を待つぞ。そいつらを倒して全ての火薬に火をつければ戦船は木屑になるか。口だけじゃないといいがな。思ったよりでかいな。見つかるぞ。今やるしかねえ。まだだ。待て。かかれ。猛虎兵は海に叩き落としてやれ。
取り戻す。そしていつかこの因果を断つ。 よくやったな。深も喜ぶことだろう。いや、俺たち生き顔を剥がされる。どういうことだ。知りたいか。堺人、この名を一度叫ぶだけで隠れ家の連中は列をなして、あんたを殴り殺しに来るぞ。やってみろ。俺は身を守るのみ。これこそ大鷹の狙い。 我らが手を結べば大敵となる。共討ちさせようとしているのだ。嘘だね。誰に聞かされた？拷問した猛虎兵か。すべて大鷹の思惑だ。<笑>侍なんぞを信じちまったばっかりに。俺はここで育った。ここで泳ぎを覚えて、ここの家を山ほど建てた。 妻を笑わかそうとして落ちて腕を折ったこともあった。嫁が？昔な、腹のこと信じまって、フカと一緒に埋めた。ここは故郷、こいつらは家族だ。だけどあの人きりの息子を連れたことを知られたら、きっと誰も許しちゃくれない。 切られて蟹の飯になる。秘密にすればよい。我ら二人だけの。そうするしかないな。今日のことは猛虎にとって痛手。手を結べば息を救えるのだ。ここでくじけてはならん。<笑>その口ぶり、まさに侍だ。俺はこれからフカに会ってくる。後で寄れ、きっと礼を言いたいはずだからな。<笑>
どうであろうな。抜かるなよ。口を滑らすな。あんたも槍川の陣。試合場が待ってるぞ。力試しをしないか。刀比べは誰でも迎え入れる。かような時に力試しだと。かような時だからこそ楽しみがいるんだろう。それに木刀で戦うから怪我もしない。大義がなくては争わんぞ。大義ね。ええ、褒美なら出してやろう。勝てればの話だが。さあどうする。勝負はいつでも始められるぞ。稽古をするのも悪くはないかもな。腰の太刀に敬意を表してお前をこう呼ぶ。一刀と。いいか、参加する奴らは皆それぞれ型が違う。強みも弱みもな。さあ早く選べ。みんな待ちわびてるぞ。鉄の刀か。腕が足りん証だ。死にに行くつもりか。Thank you.